絵で見る聖徳太子の一生第17回33歳畑野川勝の館に行径。解説は池の坊中央研究所の細川です。聞き手は池の坊華道会広報課白井です。よろしくお願いします。お願いします。さて今回の33歳の場面ですけれども、聖徳太子絵で第4幅の左下に描かれております。絵伝の中の色紙型ですけれども、ここに有名な17条の憲法についての記述があります。この年に聖徳太子によって制定されたということなんですが、絵の方には描かれていないようです。描かれているのはこちらの畑野川勝の話でありまして、畑野川勝の太刀館がここでは今の慶宮院これなりというふうに書いてあります。そして江戸時代の江戸記台本です。33歳、これは太子33歳の御時畑野川勝の太刀桂の院に御幸し賜う装いというふうに書いてありまして、聖徳太子が桂の院ですね、先ほどの慶宮院というのと同じでありますが、これが畑野川勝の太刀館でして、そこを訪れたという話であります。はい、畑野川勝はどういう人物でしょうか。はい、この畑野川勝という人はですね、聖徳太子に仕えていた人なんですけれども、この畑氏、畑氏というのは朝鮮半島からやってきた渡来系の豪族であります。そして山城の国の門野郡というところを本拠地としておりました。現在の京都市の西部あたりということになります。そしてその本拠地ですけれども、この角野とこの左に書いた字の下に漢字二文字ありますが、これは何と読むでしょうか。はい、渦政です。はい、その通りです。はい、この渦政という読みですけれども、これは渦高く積んだ絹という意味らしくてですね、これは旗氏が絹を朝廷に献上していたところから来ているというふうに言われているそうです。しかしこの漢字としてはですね、この太い旗という字を当てておりまして、この太いというのは聖徳太子の太というわけではなくて、ここでは本拠地という意味だという説が有力です。つまり先ほど言いましたように、旗氏の本拠地というのを表した漢字ということになります。そして日本書紀によりますと、畑野川勝はこの前年に聖徳太子から仏像を賜りまして、この門野郡にお寺を建てました。八岡寺というお寺だと書いてあります。そしてその後門野郡の中で場所を移したという説がありますけれども、それが現在の法隆寺にあたります。はい、その太子が送った仏像はどんな仏像でしょうか。はい、法隆寺には現在も古い仏像がたくさん伝わっておりますけれども、その中でも有名な弥勒菩薩像ですね、これがこの時の仏像にあたるというふうに言われています。はい、そして慶宮院とは何でしょうか。はい、この慶宮院ですけれども、この先ほど言った門野郡の門っていう字ですけれども、これはカズラとかカツラとも読む漢字でして、これは慶宮院の慶、カツラという字に通じるわけなんです。つまり門野郡の宮の寺院というぐらいの意味になるわけですが、宮というのは皇族の住まいという意味もありますから、聖徳太子が門野郡を訪れた時に一時的に滞在した場所に建てられたお寺ということになります。そして現在は法隆寺の中に慶宮院というのがありまして、鎌倉時代に建てられた八角形のお堂、これは法隆寺の夢殿に形がそっくりなんですけれども、そういったお堂が現存しており、聖徳太子が祀られております。また聖徳太子の伝記を見ると、この門野という地名を
カエデノという漢字で表記している例が多く見られます。まあ、カエデノと書いて、カドノと読ませたのかもしれませんけれども、もしかすると、まあ、紅葉の綺麗な場所だったのかもしれません。さて絵の方を見てみますと、このように太子一行の行列が描かれておりますが、聖徳太子はこの腰に乗っていると思われます。そして向かって左に進んでいるわけですが、ここに川の流れがあるのが見えるでしょうか。はい、こちらは何川でしょうか。はい、これは宇治川という川ですね。琵琶湖から流れてくる川ということになります。でこの川を渡るわけなんですが、ここに橋が描かれているのが分かりますか。ちょっとよく見えません。そうですね、はい、そこでちょっと画像処理をしてみますと、はい、このようにこれだと少し分かりやすくなったかなと思います。橋の欄干が見えますね、はい、この橋を渡ろうとしているところが描かれているわけです。で宇治川に架かる宇治橋と言います。はい、この地図を見ますと、右上の琵琶湖から流れ出る唯一の川がありまして、このように流れてくる、これが宇治川であります。そしてこの平野部には昭和の初めまで小倉池という巨大な池、湿地帯がありまして、ここを歩いて通ることはできませんでした。よってこの東側の山地との間ですね、ここに宇治橋という橋が架けられたわけなんです。で南の方、聖徳太子は現在の奈良県の方からやってきたわけですから、この宇治橋を渡って門野郡の方へ向かったと、まあ、そういう話になっております。この宇治橋はこの後の交通の要衝として歴史のいろんな場面で登場しますけれども、まさに波多野川勝がこの聖徳太子が来た年にこの橋を架けたという伝承もあるそうであります。でこの時の聖徳太子、この腰の中に描かれているんですけれども、ちょっと現状ではその姿は見えにくくなっているようです。はい、はい、それでは今回はこれで終わります。ありがとうございました。ありがとうございました。